それでは、はい、古川直樹氏にお話を伺います、はい、よろしくお願いします。お願いします。函館会展今週で、はい、一応今年は終わりになりますが、はい、振り返っていかがでしょうか。そうですね、初めて今回北海道の競馬参加させていただいて、滞在競馬という形も初めてだったので、普段の調教から競馬場で調教をつけさせていただいて、競馬の時もいろいろな先輩ジョッキーからレース後にアドバイスいただいたりして、一周一周いろいろ目的意識を持って競馬には臨めたかなというふうに思っているんですけど、結果は自分ではまだあまり満足できる結果を残せなかったので、そこはしっかり反省して次の札幌に向けて改善していきたいなというふうに思ってます。函館でレースされた中で、はい、一番思い出に残っているレースは。そうですね、勝たせていただいたのが、2勝させていただいたのがどちらもチェイス・ザ・ドリームっていう馬で、新馬の時から乗せていただいていて、こっちで 1000m 使って本当に馬が強い競馬してくれて、馬の力を信じて乗るだけっていう感じだったんですけど、それでも2戦続けて馬が頑張ってくれたので、そこは馬に感謝してます。日曜日に勝たれたレースでは、はい、しっかり花も主張されて、まさに馬の力を信じてっていうレースだったかなと思ったんですが、はい、そうですね、1戦目の時に線でも通用するスピードがあることが分かっていたので、今回2戦目でもそこは変わらずに馬のスピードを信じて乗っていきました。この子育て滞在期間中にはセレクトフェールにも、はい、行かれた、はい、セレクトフェールの雰囲気や感想は。そうですね、日本のこういう華やかなセールに参加させていただくことが初めてだったので、その会場の雰囲気はすごく華があって盛り上がっているなっていう風に感じたのと、あと、まあ、競りの会場の中に入ると競り場ではやはりこうピリッとした雰囲気があって、競っていく熱量みたいなものも同じ会場内で体感させていただいて、すごく刺激になりましたし、実際に自分が普段乗せていただいている馬もそういう風に競りであったりそういう場から馬主さんの元に行ってっていう流れを初めになるようなところなので、そこを自分の目で見られたっていうのは良かったなっていう風に思います。そうですね、最初に函館に滞在するということが決まった時から、少し時間があればそういった歴史的なところに行ってみたいなっていう気持ちもあったんですけど、なかなか自分で行動せずに行けたのは、海岸線沿いにある土方歳三記念館に一人でふらっと行ったぐらいで、それ以外はしっかりとあまり見て回れなかったんですけど、ただでも地名だったりなんかそういうところにも、そういう函館戦争の時の名残みたいなものもあったので、街にいるだけでもなんかそういう歴史の感じを感じ取ることができました。その他で函館滞在中に印象に残る思い出とかはありましたか。そうですね、調教の時も函館競馬場のパドックに行くと外からガラス張りで見えるようになっていたりして、そういう時に朝早くからこう見てくださってる方がいらっしゃったりして、実際競馬始まってからも毎週たくさんのお客さんが来てくださっていて、こういう本当にお客様に支えられて函館競馬があるんだなっていうふうに思いましたし、こういうふうに地域とすごく密着してる競馬場なんだなっていうのを今回滞在して感じました。そうですね、今週モズピンポン号に騎乗させていただくんですけど、本当に競馬になるといつも全力で最後まで頑張ってくれる馬で、一つ勝たせていただいたこともあるんですけど、まあ、クラス上がってずっと惜しい競馬、チャンスのある競馬が続いているので、なんとか
一緒にまた勝ちたいなっていう気持ちがあります。確かに2走前も2着、はい、あともうこのクラスもう、そうですね、寸前まで来てますもんね、はいはい、本当に競馬に行った時のその真面目さというか、本当に最後まで全力で頑張ってくれる馬なので、それに人間の方も応えられる騎乗ができたらいいなというふうに思います。そうですね、まだ北海道競馬でも満足いく結果を残せなかったんですけど、しっかり今回の反省を生かして札幌競馬につなげて、さらにその先に向けて一つずつ技術も磨いていきたいと思っているので、今後とも応援のほどよろしくお願いいたします。